はい、それではね、フォーカルの最大のライバル、B&W を聞いていこうと思います。今回B&W は2種類用意しました。メーカー希望小売価格が10万円の 607S2AE。AE はアニバーサリーエディションの略ですね。そして、もう一つ大きなメーカー希望小売価格ペア12万5千円の 606S2AE です。まあ、606はですね、この607の後に聞くとして、まずこちらから紹介していきましょう。これはですね、この銀色のもの、この後ろのですね、高い300万円もするような802にも使われてますけど、銀色のコーン紙、これはコンティニアムコーンと彼らは呼んでますけど、まあ、ヤマハが使っているザイロンなんかと色が同じなんですけど、まあ、ケブラー、カーボン、そういったものに変わる、より新しくて音がいい合成繊維を使ったコーン紙ですね。これが130ミリ、そして25ミリのアルミドームですね。これは通常のアルミドームで、上位機種の700になると、このアルミの表面にカーボンがコーティングされているというところが違うのかなというふうに思います。能率は84デシベル、入力インピーダンスは8オーム、最初が4オーム、高さが300ミリ、幅が165ミリ、奥行きが231ミリ、重量が4.7キロ。仕上げはですね、これがオークですね。あと黒、マットブラック、マットホワイト、そしてレッドチェリーという、まあ、後ろにある802と同じような濃い色の木目ですね。ではですね、早速このクオードベナ2との組み合わせで、この 607S2AE を聞いていこうと思います。せせらぎをね、聞いてみました。さすがにやはりフォーカルの最大のライバルだけあって、音とは似てますよね。現代的なハイファイスピーカーの規範となるような素晴らしい音なんですけど、若干ね、まあ、ここのウーハーの横のこの、まあ、ガイド的なもの、それからツイーターの周りのこのちょっとした金属的な反射が若干気になりますけど、まあ、でもそれは悪い音ではなくて、よりこのスピーカーのですね、明るい性格、メリハリの効いた、まあ、利発的な音につながっていると思います。で、従来の B&W はそこで色が薄かったり、リワタつけど上に薄いみたいなところがあったんですけど、この間聞いた700シリーズも良かったですし、今聞いたこの607もですね、初見で、まあ、かなりいい印象を持っています。ではさらに続けて聞き込んでいこうと思います。次は、モーツァルト弦楽四重奏ですね。こちらを聞いていこうと思います。ありがとうございます。
アンサンブルソノリテ演奏のですね、モーツァルト弦楽四重奏聞いてみましたけど、やはりあのフォーカルに比べると高音がやや強い、でもね、高音が強いんですけど、あの例えばクオードの 11L の時のように、や特にタンノイのプラチナ B6 ですね、のように高域が強すぎて、フォールトーンがもう全然聞こえなくなるということはなくて、あの高域は強いんですけど、フォールトーンはきちんと聞こえますし、奏者一人ずつのですね、その演奏している感覚っていうのもきちっと伝わったのでいいと思います。サイズが小さいので絶対的な低音は少ないんですけど、例えばチェロのパートでも十分聞こえて、特にすごく低音が不足しているという印象は受けないので、あのこのサイズとしてはきちっと低音も出てるんじゃないかなというふうに思いました。ではね、ストラヴィンスキーの火の鳥を続けて聞いてみようと思います。
はい、火の鳥をね聞いてみた感想ですけど、やっぱりよくできてると思います。今日聞いた中、今回聞いてる9種類の中、今までのところやはりフォーカル、B&W、ワウフデールのこの3つのメーカーが良かったと思います。で特に今まで、フォーカルはもちろん良かったんですけど、B&W が、ここ数年でですね、B&W って言うとやっぱりどうしてもその音は聞こえるけど楽器の音がうまくならなかったり、こう音楽がきちっと聞こえないっていうような問題点はあったんですけど、ここ数年の間にこうそれがもう見事に、ものの見事に解消されてすごく良くなってきてるのを感じますね。700も良かったですし、この600も良かったです。後ろに置いてる800はですね、今後モデルチェンジして良くなっていくということを期待するとして、本当にね、600、700は良くなってきたと思います。B&W もですね、やはり一時値段が上げすぎたのでちょっとセールスが不調になって、ダリなんかにこう押されたのでかなり気合い入れてきたんじゃないかなと思いますけど、607すごくいいと思います。でやはりこの低音が不足しないんじゃないかと思ってたんですけど、やはり不足したようには感じなかったので、コントラバスの帯域まで、きちっと聞こえたのでとても良かったんじゃないかなと思います。あとは本当にこの再三言ってますけど、シンフォニーの運動とかね、空間サイズ、そういう 3D 的な表現力も十分あったと思います。それでは次はジャズですね。ダイアナ・クラールさんのラブ、こちらを聞いていこうと思います。Is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore and love.Is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two in love can't make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you.ラブを、ね、聞いてみましたけど、やはりピアノはフォーカルと同じですね、荒いとかきついとかっていうんではなくて速いという感覚です。ガーンって弾いてるんじゃなくて素早くスパーンって弾いてるという速いという感覚はこの 607S2 でもきちっと伝わりました。フォーカルと比べると少し B&W の方が前でコンサートを聴いてるという感覚なんですけど、コンサート自体は全く同じですし、ダイアナ・クラールさんが表現したい部分も全く同じなので、フォーカルも B&W も今回のシリーズどちらもですね、とてもよくできていると思います。で今聞いた感覚だと、スピーカーのサイズが小さい分、このユニットのサイズが小さい分、クオードベナ2との組み合わせでは、コール806よりもこの B&W607S2 の方がなりやすいなという感じがしましたね。フォーカルはもう少しシンギングボックス6との組み合わせではものすごく良かったんですけど、クオードベナ2にするとやはりウーハとツイッターのつながりに若干ですよ、ほんの微妙なことですけどズレが生じるから、これはクオードとの組み合わせでもそういうズレをほとんど感じさせなかったので鳴らしやすいかなと。値段的にはコーラ806が98,000円、607S2 が100,000円ということで、ほぼイコールなの でサイズはこちらの方が小さいので、そのあたりを考えながら選択していただければなと思います。で、
コーラはですね、今回多分コーラから確かメイドインチャイナになったと思います。で、B&W も実はこれはもうメイドインチャイナです。そしてワーフデールもメイドインチャイナ、設計はフォーカルがフランス、 B&W とワーフデールがイギリスということでね、もうね、この値段でスピーカー作ろうとするとですね、もうメイドインチャイナしかないんですよ。でもね、メイドインチャイナを未だに嫌う方がいらっしゃると思うんですけど、 iPhone なんかももうずっとメイドインチャイナですから、いつの間にかもメイドインチャイナの品質っていうのはメイドインジャパンとあまり変わらないぐらいまで来てますから、あとはその品質管理さえきっちりやってあげれば、もういいものは安く作れるということは分かっていますね。で、逆にハービスのようにメイドインイングランドにこだわったものっていうのは値段がぐっと上がってきます。ただし、そのメイドインイングランドにこだわった味わいっていうものがそこで出れば、値段は高くても僕はいいと思います。ハービスなんかは、XD シリーズなんかはその価値が十分にあると思って、まあ、YouTube で取り上げてから随分セールスも好調なようで、最近ちょっと品切れなんかも出てるみたいですけどね、そういった感じですね。では次は、峰純子さんのですね、 Here that rainy day を聞いてみようと思います。Maybe I should have saved those leftover dreams. Funny, but here's that rainy day. Here's that rainy day they taught me about, and I left at the thought that it might turn out this way. Where is that worn out wish that it broke my lover near? Funny how love becomes a cold, rainy day. Oh, funny that rainy day. Here that rainy day聞いてましたけど、ピアノもいいしボーカルもいいですね。こう音が大きくなった時にうるさいんではなくてエネルギーが高まるんです。そこが大事で、エネルギーが大きくなったり小さくなったりしないといけないんですけど、うるさくなったり聞こえにくくなったりっていうのはダメなんですね。そこのやはり音量とステージのスケール感、エネルギー感、躍動感、その変化がですね、とてもリニアに出たように思いますね。こうやっぱりボーカルが強く歌ったところとこうため息のように歌ったところのニュアンスの違いもよく出ますし、まあ、音楽「Here that rainy day」っていう曲を聴いてて、まあ、よく言うんですけど、一緒に歌いたくなるような、とてもその演奏の中に引き込まれるような魅力を感じさせてくれたと思います。では次はですね、レディー・ガガの You and I を聞いてみようと思います。 It's been a long time since I came around. Been a long time but I'm back in town.Sit back down with you.
レディー・ガガさんの You and I とても良かったと思うんですけど、さすがに直前に聞いたコーラ806と比べると低音が足りない、まあね、電子音の場合ね、どうしてももうスピーカーの物理特性に比例して低音が出てくるので、仕方ないんですけど、やっぱりちょっと低音少ないなっていう感じはしますけど、でも十分聞けたんじゃないかなと思います。例えばね、今回のビッグブランドといえば JBL 単のいい P&W フォーカルなんですけどね、まあ、クオードはもう昔のクオードとかなりイメージが変わってしまうので、まあクオードもビッグブランドの中に入れるとしてね、でもやはりクオード JBL 単のいっていうのは昔の名声を生かして今があると思うんです。なのでどちらかというとこうブランドに乗っかって売ってるような感覚がなきにしもあらずということです。でもフォーカル B&W、まあ、ワウフデルはね昔からこう安くていいものを作ることに長けてたんで、まあ、ブランドということではちょっと置いてても、B&W とフォーカルっていうのはもうスピーカー一筋で、タンノイとか JBL クオードなんかより後から出てきてますから、彼らは音の良さ技術力をアピールし続けるしか生き残っていく術がなくて、ブランドだけで売っててもやはりそのブランドの歴史というものに対して JBL やタンノイに負けてしまうので、そこはねすごく今回フォーカル B&W っていうのは原点に戻って音の良さを追求していいものを作ってきたなっていう感じがしますね。まあそれに対して BOSE とか JBL っていうのは雑多な商品を彼らのブランドを作っていっぱい出してますけど、必ずしもそれぞれが最高のものではないというふうに思います。まあ、そこそこのものではあると思いますけど、例えば同じ価格やもっと安い価格で探せばそれ以上のものが見つかることがあるとは思います。でも今回聞いたフォーカルのコーラ、ね、806、そして今聞いている B&W の 607S2AE、 この2機種に関しては同じ値段でこれ以上のものを探すのは、まあ、ちょっと無理なんじゃないかというレベルまで来てると思いますね。いいと思いますね。よくできてると思います。ではね、次はですね、最後ですね、ミーシャさんのキスして抱きしめてを聞いた後、アンプをですねエアボのシンギングボックス6に変えて、同じ曲を聞いていこうと思います。キスして抱きしめて愛してるって言って、yeah、 もっとぎゅっと強く抱いて胸が苦しくなるほどに、あなたの背中にいて思わしか胸に薄め、yeah、 この恋を心に焼き付けた。
気になって雑音に紛れて消えた言葉と血をふと思い出して胸が痛いくらい切ない苦しい寂しいから今すぐ B&W607S2AE と、クオードベナツ USB 入力でねキスして抱きしめて聞いてみたんですけど、いやいいですね、本当にあの感動しますね。まあこれくらいの音であれば今ねあのコロナで、コンサートが開催できないとか、まあ、あのリモートライブが成功している例もあるんですけど、こういう音でねあの聞いてもらえれば、まあ、家庭でもね一人でも数人でもその感動がね共有できると思います。素晴らしいと思いますね。B&W ってねやはりなかなかこういう心に響くような音が出ないスピーカーだと僕は思っていて、でもまだあの恵比寿にですね、D&M マランツがですね視聴室を構えていた時に、そこでサラウンドで B&W を全部5本使ってエアボのサラウンドアンプを鳴らした時に DVD のね、スイートホームっていうあのコンサートシリーズを牧原さんがやった時のそのスタート、彼が本当にあの一回薬で捕まって刑務所から出てきて、そして初めてやったコンサートですね、その最終日確か東京だったと思うんですけど、やって1曲目に「うん」っていう曲を歌うんですけど、やはりそこにあの彼の万感の思いがこもっていて、
まあ、その曲を B&W で聴いた時に初めてこう B&W を聴いてこう涙が溢れるようなね感動を覚えたんですけど、今日はね今の曲はそれに匹敵すると思いますね。まあ、それからなんでまた2回目あんなことやったんかなと牧原さんやったんかなと思いますけど、まあ、いずれにしてもその人の心を打つ音楽、それを再生する装置っていうのは今ね心に焼き付けたいというフレーズがありましたけど、焼き付けようとしなくても自然に焼き付くものであって、まあ、それくらいの音が今は出てたと思います。ね、B&W607SAE とこのクオードベナ2の組み合わせっていうのは素晴らしいなと思います。確かにね、音で言えば攻撃がやっぱりちょっと張り出してとか強いっていうのはあるんですけど、そういうことも全然関係なしにギターとボーカルのコンビネーションの素晴らしさとかね、随所にこの演奏の素晴らしさっていうのがひしひしと伝わったので、僕はこれはこれでいいと思います。ではね、次はアンプをですね、エアボーンのシンギングボックス6に切り替えて、先ほどと同じように僕の感想を挟まずに全曲聴いていただければと思います。
L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary.
love is more than just a game for two. Two in love can't make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. Should have saved those leftover dreams. Funny, but here's that rainy day. It might turn out this way. Where is that worn-out wish that I threw aside after it broke my lover knee? Funny how love becomes a cold, rainy day. Oh, funny that rainy day is since I came around. Been a long time, but I'm back in town. This time I'm not leaving without you. It tastes like whiskey when you kiss me. I would give anything again to be your baby. そして抱きしめて愛してるっていいね、yeah、もっとぎゅっと強く抱いて胸が苦しくなるのに、あなたの背中にいて思わしか胸に薄め、yeah、この恋を心に焼き付けた。Thank you.
Love you.
エアボーの、ね、シンギングボックス6との組み合わせで B&W607SAE を聴いてみましたけど、素晴らしいですね。本当に B&W からこんな音が出るなんて5年10年前にはちょっと考えられなかったことですけど、本当に素晴らしい音が出て、B&W 改めてね、ペア10万円でここまでの音を出せるっていうのは素晴らしい技術だなというふうに思いました。まあ、全般的にやはりクオードとエアボーを比べた場合、低音がね、エアボーの方がやっぱりデジタルアンプを積んでる関係だと思うんですけど、レディー・ガガでもそうでしたけど、低音がよりしっかり出るというような印象ですね。あと、まあ機能も違いまして、エアボーはですね、 CD をはじめ USB ストレージ、そしてネットワーク、まあ、ラジオは別としても、まあほぼ Bluetooth も含めね、ほぼ全てのデジタルが聞けるという形ですね。で、クオードの場合はデジタル入力は、まあ、光、それから同軸 USB に限られます。その代わりフォノイコライザーアンプがついているので、よりまあ、デジタルに特化したエアボーを、まあ、アナログに寄り添っているクオードというイメージでお選びいただければというふうに思います。では次はね、12万5000円ペアのですね、606S2AE、 こちらを聞いていこうと思います。